こんにちは。のだめ英語バージョン第5巻の中から英語を紹介しますね。135ページです。千秋とのだめが、一緒にピアノを弾いています。And she's been slappy from the start. しかも今日は鼻から切れてるしって千秋が思っています。このスラッピーっていうのは、水っぽいとか泥んこのだらしないいい加減なっていう意味があります。